マーカー機能があって、この画面で、これ一個一個印つけて、回ってたんですよ。楽しんでると思わん？このゲームを。アサルトがやばいのよ。一瞬で溶かすやん、アサルト。すごいな。もう早っ。ほら、めっちゃちっちゃいけど、能力見れる。配合できたらね。配合さえできればもう、こっちのもんですけどね。いいゲームやで、こう久々に、こういう系のゲーム、まあ、もともと好きやけど、めちゃくちゃええけどな。やばないこれ。普通にワクワクするわ。早い村区もね。さて、それでは今回もパルワールドやっていきたいと思います。もうどんどんハマっていってて、ますます動画投稿増えるかなと思うんですけども、今回は前回動画の中で洞窟巡りをしたんですけど、ちょっと途中で編集カットを入れてしまったりとかして、より分かりにくかったかなと思うので、もう一度これ見てください。マーカー機能があって、この画面で右下のとこにマーカーってあるんですけど、マーカーで事前に洞窟マークつけておきました。ちょっとこれを順番に回りたいなと。空いてないところとかもあると思うので、あと洞窟の中はもうカットしてね、いけたらなと思います。で、まあ、ワンチャン狙ってんのがベラノワール源泉ですね。石板。こちらをしっかり貯めて、やっぱりね、ベラノワール戦前回も載せましたけど、面白くて、うちのパルがボコボコにされてるんです。レベル僕45ですし、手持ちもね、十分強い、モンスターだらけになってるんですけど、それでも負けるので、負けはしないかな。ギリギリなんですよね。相当数倒されるから、ちょっとここしっかり安定させたいなっていうのと、いよいよ夢の、アサルトライフルを手に入れました。やばいっす。一瞬だけ使ったけど、やばい。ほんまに。え？っていうぐらい。これでちょっとベラノワール戦やってみたいんですけど、この弾、一瞬でなくなるんですよね。すごいから、とにかく。これ見てほしいのと、で、さらにはですね、ちょっと、まだ今回、まあ、作れることは作れるかなと思うんですけど、また改めて、源泉会はね、やっぱり、源泉と共に、歩んできたこの配信ですから、才能メガネっていうのがあるらしくて、ちょっとこれを作りたいなと思ってます。まだ足りないんですけど、古代文明のコアっていうのが、あと一個だけ足りないので、ベラノワールを一回倒せれたら、取れるかな、というふうに思ってます。楽しいって。ちなみに今はね、村蜘蛛源泉やってます。この後ちょっと洞窟動画で見ていただきたいんですけど、まだちょっと、この村蜘蛛は全然あかんわ。めちゃくちゃ早い村蜘蛛作ろうと思って育ててるので、そちらもちょっと見てほしい。あとこの扉ね。なんか作ってみたけど効果あんのかないのか。みんな上から来るし、ほら。よくわからない。マルチでできたらいいなって思ってたんですけど、ここに今どんどんこう洋服強化したやつここに入れていってて、なんかあったらここで着替えようと思ってね、ロストした時とか、ここ戻ってきたらすぐここにと思って、この中で服を揃えてる時にね、思ったんですよ。僕は多分一人なんやろうなって。なんかこういうのきっちり揃えて、なんか気分良くなってたんですよね。あ、きっちりやろうみたいな。あ、いいな、綺麗に揃えてって思ってたけど、もうそれが多分マルチとかできひん。あ、それでは早速洞窟巡りなんですけど、前回と同じですね。このなんて言ったらいいんかな。赤いところのちょっと上の方。名前としては、湖の中央というところにファーストトラベルできるので、ここにまずは行きます。で、もうすぐ目の前に洞窟があるんで。でも空いてたり空いてなかったりするから、空いてたらまあそのまま入ると。早い村蜘蛛ね。この他のモンスター試したけど、やっぱ村蜘蛛の速さが尋常じゃないかなと思ってます。見てこのスピード。洞窟とか無視。で、ここ。今のところ、この足場ゼロの、この湖みたいなところ、なんて言ったらいいの？池みたいになってるところを通過したときは、正解のルートっぽいね。外れのルートもあるから、池を通るのと、それから、これ、この神殿チックなところ、これ通過できたら、
大体まあ2択ぐらいですけどね、洞窟内って右か左かだけやけど、間違って行き止まりに行くと結構戻らないといけないんで。でね、アサルトライフル。いた。やばないこれ。ちょっとまああの、後で。まあここの方がわかりやすいかな。ちょっとモンスターいらんかもって思うレベルですごいよね。一瞬で100発ぐらい使ってまう。さあ、ベラノワール、来た。地片、石片かな？ベラノワール石片2つ。で、出てきたら、湖畔の中央、目の前のが終わったら、前回動画に登場したところって、近いなーって言ってるところから、スタートしてしまったんですけど、これ道なりに行くと、ここにあるんですよ。近いでしょ？ちょっと閉まってるけど、めっちゃ近いの、これ。二つ目が。ここちょっと便利。で、三つ目が右側なんよね。一旦途中までは道なりでいいかなと思ってて、普段は飛びながら行ってるんやけど、途中まで道なりに行って、すごい狭い範囲なんで、これ。ここか。目印ないけど、わかりやすいのは広場が多分この右手下の方にあると思う。ほら。広場。ここに。開いてるか。開いてない。ここ、三つ目。おー、ちごちごちご、お前、やるやん。このまま飛んで、できたらちょっとこの辺ノーカットで行きたいですね。道順がね、わからんくなったら、元のメインの道に戻ったら、また今度これ多分道なりにね、出てくる。道な、なんか、傾向としては、ちょっと広いところ、広場があったら、そこに、隣接してる、あ、ここ入ってるわ。これね、右側。まあ、すぐここファストトラベルあるんですけど、意外とあのファストトラベルからはここ四角になってる。ちょっと手前、広場のちょっと手前のところに、洞窟がある。これ、一個一個印つけて、回ってたんですよ。楽しんでると思わん？このゲームを。ポケモンも散々やったけど、こんな印つけてとかまでマップ覚えたの初めてやわ。やっぱり、やめて。なんでこんな、なんでそんなことすんのみんな。全くの初対面やのに。なんでこのゲームの世界って襲ってくるの？やっとね、ちょっとずつ声が戻ってきたんですけど、ほんまこのパルワールド配信の時始まってからほぼずっと喉潰れてるんですよね。辛いわ。はい、来た。早いでしょう、洞窟巡り。ベラノワール、石片ベラノ、ああ、ない。一個だけや。これが四つ目かな。で、この次がちょっとわかりにくくて、実は、このすぐ隣にあるんですけど、この上がってきた、道なりに上がってきた、実は手前のところ、ここに隙間があって、見えるかな。で、これを降りていく。意外と、でも、浅いな。これじゃん、ここや。すぐそこやね。ほんまはめっちゃ近いんよね。これがなかなかわからないんです。夜とかやともう不可能ですね。なんかヒントの一つとしては広場があったり、あとこういうちょっと木が、松の木みたいななんか隠そうとしてるこの、うねっとした木があったら、どうかな。で、ラストこの島の中で言うと、これいっちゃん遠いんですけど、島の端の方、ずっとこの外側を回っていくと、滝が出てくるんです。これ。滝。この滝ね。この滝を降りていくと、ここもまた、ここなんか、パル売ってるおっさんおるんちゃうかな。見る？パル売ってるおっさん。なんかこの辺におったと思うけど。滝に、でも、これね、もう滝の真横に
洞窟があります。これ今回あれやね、みんな閉まってんね。これがまあ一瞬で回れるところですね。このマップ内にある1,2,3,4,5,6箇所、もうこの狭い範囲内に6箇所あるんで見つけやすいかなと。戻っていこうか。基本は直線上にあるんやけどね、この細長い島の中にあるから、戻るってなったら本当にすぐ戻れるし、ちょっと今途中コントローラー止まったからカット入れてしまったかもしれないけど、まあもうこの今来た道、ここですね、ここがスタート地点で、この山を登っていきながら洞窟を見つけていったと。で、印つけてるんですけど、ここ来て真正面に洞窟あるけど、ここだけじゃなくて、ほら右側、向かって右にもほら広場があって、これ広場のところに洞窟があります。開いてんちゃう？開いてる開いてる。ほら、アサルトがやばいのよ一瞬で溶かすやん、アサルト。すごいな、もう早っ。村雲の速さも尋常じゃない。降りた。ベラノワール石片、ベラノワール石、いや出てないわ、一個や。あ、ちょっと夜になってしまったんで朝まで待ったんですけど、この、あ、洞窟閉じてるわ。このスタート地点ね、湖の中央っていうところから向かって右側の洞窟さっき行きました。で、今度左側めっちゃ撃たれてる。この丘の上、マップでいう左側の、これも同じく広場がちょっと真正面にあるんですけど、ここに2個並んであるんですよ、珍しい。ただちょっと問題があって、そろそろ映るかな、思いっきりその敵の施設の前にあんねん。あれ、ここじゃない、ここじゃ、ここじゃないねんな。あ、宝箱は欲しい。宝箱は絶対豆に開けた方がいい。なんやかんやで豆に開けた方がいい。ここですね、ほら、2個も洞窟あんねん。ここ。なんか、かっこいいモンスター捕まってんな。一旦ちょっと片付けるか。全然かっこよくなかった。ゾウや。こんなやつおったかな。どうですか。で、ここ洞窟2つ、しかもどっちも開いてるやん今回。ここね、これね、十分ここ周回してたら他の洞窟が開くから、ベラノワール源泉みんなで頑張ろう。いや、なんか配合表を見たらベラノワールとベラノワールって配合が書かれてるんですけど、今のところ僕が引いたベラノワールは全部メスなんですよね。なんかでも二つ名みたいなやつもなんとかの女王みたいなこと書かれてたから、オスが存在しないのかなと思ったんですけど、全然これは分からへんで言ってるよ。配合できたらね、配合さえできればもうこちらもんですけどね。いや、パルワールドほんま一回やってほしい。もう、いいゲームやで。こう、久々に、こういう系のゲーム、まあ、もともと好きやけど、めちゃくちゃええけどな。やば。モンスターがアサルトライフルに弱いっていうところがよくない。はい、一瞬でした。ありがとうございます。出なかったぞ、ベラノワール。一個しか。
すごいゲーム今までしてきてないか、まあそんなことないかな、ポケモンでも厳選してきたけど、今トロフィーが出て、厳選したポケモンじゃねえわあるの数もあるけど、全部聞こえたらしいです、捕まえた。全部入れとけんのすごいな、このこのボックスやばいよね。もちろん途中で掛け合わせたりしてるけど、でも全然まだまだ入れれるから。あー、それではやるか。ガチガチのメンバーで行きたいですね。相当レベル相当にして、レベル上位とプラスうちの手持ちのある強いんで、手持ちみんな拠点防衛に入れて、生きてる？生きやね。左ね。ちょっと頼む。私も戦える今回から。ここを全部、お、これじゃあ、これ当たった。派手。すごい派手やな。何映ってるか分かれへん。ここにある、これか。やばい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 、すごい迫力やんね。この数のモンスターたちが一堂に暴れてるっていう。強いね。レベル30でレベル45とかのモンスターたちと渡り合うっていうね。あれ、倒せ、バグってない？だって体力まだ半分以上残ってんのにダウンしてる。ほら、なんかそういう技があったんかな。200発以上持ってたはずやのに、もう弾あれへん。だいぶどころじゃない。見て、この赤いの全部瀕死状態ですね。これ用に作ったパルたちがという間にやられてる。まだまだ強いな。あ、これで古代文明のコア取れたかな。熱いよこいつ。あ、ということで帰ってきました。これですね、才能メガネ、パルが秘めた才能を確認できるようになるメガネということで、結構レアです。この下の古代文明のコアっていうのがなかなか取れないので、もう作ろうか先ね。え、楽しみ。何ができるようなんやろ。厳選がより楽しくなるんじゃない。個体値みたいなの見れるらしいよ。普通にワクワクするわ。アクセサリーなんこれ。アクセサリーよ。え？あれのこと？もしかして。あ、すごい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 。見て。ほら、めっちゃちっちゃいけど、能力見れる。なってる。右上んとこや。ポテンシャルっていうところ。ほら。体力、攻撃力、防御力かな。アバネドリ、ポテンシャル。ああ、あ、お前違うわ。え、じゃあ、ちょっと同じモンスターの中で、3、6、15、40。あ。ちゃうな。全然ちゃうな。え？え、全然ちゃうやん。なんで？あ、でも無限のスタミナが反映してるからや。体力上がってんの。いや、関係ないか。高いな、やっぱり。え、余計わからんくなるやん。3とかやん。なんで？同じレベル1やんね。全部ここにいるやつ。同じレベル1で、こんなちゃうの？なんでこいつこんなすごいん？なんであのちいちゃいん表示が。悩まされるな、これ。これなんてあの、デカ卵から出てるはずやのに、弱い。ちなみにゼノベーダどうやった？まあ。これで厳選しながら、パッシブスキルも、
揃えていかなあかんってこと？おもろいやん。うん、もうこのゲーム一人でも遊べる。うん、もう楽しい。素晴らしいですね。ということで今回は洞窟回って、それからまあ前回との、まあ、やったことは同じなんですけど、ちょっとだけでも分かりやすく、動画にできてたらなと思うんですが、ベラノワールの石板ですねを集めてベラノワールと戦うということで、今まで4体捕まえてるのかな、もうちょっと、ま、あの卵ですけどね、厳選して、しかも今回はこのアイテムね、才能メガネというめちゃくちゃ面白いの手に入ったから、よりこれを使って、進めていきたいなと思います。多分合ってると思うんだけど、さっきの表示のことやんね、ここの表示だと思うんやけどね、この右上のね表示かなと思うんやけど、うん、いいですね。次回はちょっとあの硫黄集めっていうのをやりたいなと思ってて、場所がね、今回アサルトをあっという間に打ち終わってしまったんですけど、アサルトの弾って硫黄がめちゃくちゃいるので、それの場所をまたもう一箇所見つけてるので紹介できたらなと思ってます。もうみんな興味ないかもしれんけど、ぜひぜひ遊びに来てください。では、ご視聴ありがとうございました。アトリエ造形の王様ではたくさんのジャンルの動画を日々投稿しています。ゲーム実況、工房のグッズや作品紹介、配信者さんとのコラボ実況、ガンプラリペイント動画、技能検定、技能五輪解説、レトロゲーム実況、イラスト動画、ラジオ動画、ガチャ動画、個展の様子など人気作家になりたくて必死にあがいています。どれか一つでも興味を持っていただけたら、ぜひチャンネル登録よろしくお願いします。きっと興味のないジャンルの動画もたくさん上がります。それぞれ再生リストから見やすくしているので、登録後は通知を切っていただいて、忘れるギリギリ寸前ぐらいにまた見ていただけたら嬉しいです。それぞれが見たい時に見たいもの。